ハリウッドにいるやつらにとってのハリウッドみたいな、その要はハリボテハリウッドみたいな意味なんですよね。ちょっと自虐的じゃないですけど、なんかそういう風に名前をいっぱいつけるカルチャーがヒップホップにあるっちゃあるんですよ。その AKA ってどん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 5個も10個も続いていくみたいのが普通にあった時代だったんで、なんか名前を増やすっていうのは何もやってなくても名前だけ考えるとか本当によくやってたんですよ。俺のクルーのやつらが DJ ネームを考えるのがすごい面白くて、マックシェイクってやつとか、ブルーハワイってやつとか、ダットユーノーって書いてダッチューノとか、みんな DJ 全くできないんですけど DJ ネームだけすげえセンスよくて、 DJ フラミンゴホテルとか名前考えるの好きだったんですよね、みんな。だから名義増やすっていうより新しいことするときにまたなんか考えちゃうかみたいな、それぐらいの対して深い考えもなく、基本的にどこ行ってもサイトが呼び名なんで。ただ雑誌の人たちは俺のことを東京ブロンクスって呼ぶし、映像でやってた時の人たちはゲットハリウッドって呼ぶ人も多いから、その時にその名義で知り合った人たちはそれで呼ぶことも多いですけど、最近ゲットーさんとか言われたりとか、ゲットーさんはマジで意味がそのポンコツハリウッドのポンコツだけ取ったみたいなもんなんでやめてくださいっていう、ゲトハリさんにしてくれって感じです。意味が違ってきちゃうのでって感じですね。